の駅みたいなね、真ん中からモノレール出ちゃってさ。特にシャパーとかあれのが結構追い込んではめ込み、ちょっと映像だけもうちょっとゆっくりですね。歌っちゃう夢書いて。特にB メロってアパートタタタタタタそれとか。
まだこれからの未完成状態ですが、完成はしなくても何かしら光るものが感じられる素楽器、主体になるように演奏できればと思います。少しでも聴いてくださった皆様の心に響く何かがあることを期待しますとのことです。それではエスキスさん、準備はよろしいでしょうか。はい、それではエスキスさんです。どうぞ。ありがとうございます
じゃあ皆さん、それぞれ当たってどうやって撮るんだよ。これどうやって撮るバイバイ。お疲れ様でした。どうやって今なんかあ、すみません。この感じだったよ、昔。こんなのずっと続いてたんだよね。ね。本当だよ。そうだ、あ、こっちもそうだよ、ほら。見て見て。ほら。こう。あ、繋がってる。普通に本出たりとかする。いや、これすごい。これ。